伝説。100年に一度傘かぶった化け物が現れて村から5人の子供連れ去んだ。まそんな伝説あるわけないけどな。おい、どっか天童入れてやれ。やだよ、あいつ喋ったことねえし。やだねえからな。大仏がいない。書なんでもっと早く読めんだよ。二人目の神隠し。ここに来たことバレたら俺たちもまずいだろ。そんなこと言ってる場合かよ。一人で抱え込みすぎないの。偉そうに意見してんじゃねえぞ、おめえら。天童くん、クラスメートの女の子を殺したって。大仏と龍神、何した。僕は人殺しなんだ。どれだけの年月を過ごしてても努力をしなければその関係は終わってしまう。ごめんなさい。ごめんなさい。